大根引き、大根で道を、教えけり、一さ。秋深き、隣は何を、する人ぞ。場所、山は暮れて、のは黄昏の、すすきかな。武村、小枯らし屋、広野を走る、雲の影、黄外、 梅一輪、一輪ほどの暖かさ。乱雪、石山の、石より白し、秋の風、場所。俳句は、各季節の特色や美しさ、寂しさなどを短い形式で効果的に表現しています。短い言葉の中に、 深い感受性や風情を詰め込むことが求められます春の息吹を感じる旅へ梅のつぼみが春風に踊るこの一瞬を共に味わいましょうこの動画で季節の美しさとしの世界に浸りませんか心が踊る瞬間を一緒に楽しみましょうこの演題は 立春です。この俳句を英単してみてください。バイライノ。立春の風。ふくらまん。慶長。バイライノ。立春の風。ふくらまん。 慶長この句は春の始まりを告げる立春の風とともに梅のつぼみが膨らんでいく様子を描いています。ふくらまんはつぼみが膨らんでいくことを期待や願望を込めて表現している言葉です。この一句は自然の美しさと季節の移り変わりを感じさせ日本の春の風情をうまく捉えています。 この句を古風な表現で詠叹します。春風につぼみ膨らむ梅の枝、立春の兆し、心待つかな。春風につぼみ膨らむ梅の枝、立春の兆し。 心待つかな。ご視聴ありがとうございました。